フランスのリヨン、美食の街ですね、リヨンで開催される木材とか木工機械、こういったことの展示会、見本市です。それがですね、このユーロバスというイベントですね。このイベントは2月の開催を予定しております。このイベントと視察ツアーにつきましては、動画の説明欄に記載してございますので、業界関係の方はぜひ一度チェックしてみてください。そしてご視察、ご出店のご旅行手配は春風旅行者にお任せください。